皆さんにご挨拶と祝福を送ります。今、地球は不幸というマントを脱ぎ捨てる時が来ました。この10年間の悪事、悲劇、残虐行為によって人類は不幸のマントをかけられていましたが、多くの人にはわからないかもしれませんが、今、それが解けつつあります。今日、空に目を向けると、一瞬でも地球を突き抜けていく黄金の光を目にすることができるかもしれません。それは、太陽から来るものではありませんが、太陽のように明るく、空から直接降り注いでいるのです。それは、水平線にきらめくかもしれませんし、水面にきらめくかもしれません。この光は、真実の黄金の光線であり、創造主の光と愛を心に宿し、この光は世界中のライトワーカーによって活性化され、世界中に向けられているのです。天使やアセンデッドマスター、そしてクリスタルのライトワーカーのエネルギーによって、癒しの思考、瞑想、祈りを統合し、その結果、黄金の光線が生み出されたのです。これらのウェイショウワーたちは、アセンションの真実と物理世界で実際に起こっていることを見て知っており、創造主の神聖な愛とキリスト意識を世界にもたらすために、時には意図的に、時には無意識にエネルギーを統合して整えてきたのです。その結果、地球上の人々の意識を絶えず圧倒しようとする闇とネガティビティを打ち消すことができたのです。地球上のすべてが様々な意味で混乱しているように見えるかもしれませんが、地球上のライトワーカーの働きの結果として、今、母なる地球から多くの新しいエネルギーが発せられつつあります。これらのエネルギーは純粋な本質を持った虹色の穏やかな癒しのエネルギーであり、母なる地球が太陽系外の惑星と調和し、自分のエネルギーを彼らのエネルギーと統合することによって、母なる地球、彼女自身から発せられているのです。その波動は純粋なワンネスであり、その色はディープパープル、ブルー、ピンク、イエロー、グリーン、ホワイトなど様々です。これらのエネルギーは、低く暗いエネルギーを持つ人々の恐れを煽るような行為から人類が立ち上がるのを助ける力を持っており、そのエネルギーの大きさはどれだけ誇張しても足りないくらいだと言えます。そしてあなた方が転生した理由は母なる地球を救い、そのアセンションを助けるためでした。今こそ、あなたの魂の呼びかけに応え、宇宙と調和しながら、地球から現れる新しいエネルギーを利用し、あなたの存在から、愛に満ちた意図を持って、そのエネルギーを送り出す時なのです。母なる地球から発せられる、そのエネルギーは、虹や、色のついた光の粒子として見えるかもしれませんし、朝日や夕日の延長線上にあるように見えるかもしれません。それらは、あなたの神聖な炎が宿る、ソーラーパワーセンターと直接つながっています。母なる地球とのつながりは、地球上のすべての人にとって不可欠なものです。ですから、望むなら、誰でも、より大きな善のために、アセンションによる、新しいエネルギーを利用する能力があるのです。そのためには、次のような簡単な瞑想を行ってください。まず、第二チャクラ、丹田にエネルギーを集中させ、自分の神聖な炎につながるように意識します。その炎が三重に燃えているのを見たり、想像したりしても良いでしょう。そして、アセンションの新しいエネルギーとつながり、そのエネルギーを利用することを意図して、あなたの神聖な炎のエネルギーを母なる地球に送ってください。
そして、あなたのクラウンチャクラから流れ込んでくる創造主の光が自分の神聖な炎と混ざり合っていく様子を見て、それを感じてください。そして、あなたの心の目で地球を見て、あなたのハートから光と愛のエネルギーを地球に送りながら、最も癒しを必要としている地域に愛の意図を持って、最高、最善の形でエネルギーが送られるように求めてください。例えば、緑色のエネルギーを見て、それを地球に送ると、そのエネルギーが地球上のすべての木々や森を癒していることを知ることができます。このようなエネルギーは、練習と意識の集中により、あなたが単に考えているだけでも、いつでも発することができるようになります。また、母なる地球からの新しいエネルギーとつながることで、地球と姉妹関係にある惑星から、螺旋状の光となって地球に送られている様々な知識を意識的に利用することも可能になります。この普遍的な知識は人類のアセンションを助け、さらに加速させるためのものであり、それは最高の波動を持っており、より大きな善と極めて誠実な意図を持つ人々がアクセスすることができます。母なる地球から発せられる美しい色と光とが組み合わさった時、この普遍的な知識は活性化され、思考となって現れます。知識とエネルギーを合わせて地球に送り出す人は、世界の波動を上げるだけでなく、自分がこれまで知らなかったことを知り、それを話していることに気がつくでしょう。また、世界平和とアセンションのためのスピリチュアルな教師や指導者、作家や活動家になりたいと思うようになることでしょう。さらに重要なことは、人々が自分の話に耳を傾け、より良い方向に個人を変えていくことに気づくということです。人がポジティブな変化を起こすとき、それはあなたの周りの人々に波及し、影響を及ぼさずにはいられないのです。愛は現実の唯一の感情であり、地球を救うことができる唯一の波動です。今、あなたを取り巻くドラマから離れ、あなたの真の目的、魂の旅を知っているハイヤーセルフと再びつながることが重要です。それは、エーテルの自分、ガイド、そして創造主とつながることを助けてくれます。創造主のエネルギーは、ワンネスと無条件の愛であり、世界を判断なしに見ることを可能にする唯一のエネルギーなのです。目覚めたあなた方は、こうした新たなエネルギーに気づき、それを活用し、世界に広める方法を知っていることでしょう。あなたが他の人に教え、あなたの周りの人たちが気づき、そして目覚めていくのを助けることが不可欠なのです。人類を三次元に留めようとするものによって織りなされた誤った真実、意図的な幻想、ごまかしのマントをより意識的に認識できるように、真実の黄金の光を呼び出してください。もしそれが見えたら、あるいは見えなくても、それがクラウンチャクラからあなたのハートに入ってくるのをイメージして、その光をそこに保持し、その輝くエネルギーを全身に浴びるようにしてください。人類が平和、ワンネス、無条件の愛という高いレベルまでエネルギーを高めるのを助けるために、自分に何ができるかを示してくれるように求めてください。人々が目覚め、意識的に癒しのエネルギーを地球に向けて送るにつれて、世界の波動に著しい変化が起こり、より顕著になってきています。もし、あなたがそうしているならば、あなたは賞賛に値します。地球と普遍的なエネルギーが統合され、愛に満ちた意図を持って、目覚めた多くの人々の器を通してグラウンディングされ、そのエネルギーが送り込まれるとき、さらに大きな変化が起こるでしょう。
これらのエネルギーの持つ人間の意識の波動に及ぼすパワーは計り知れないものがあります。そして私たち光のマスターに支援を求め、このエネルギーを拡大するよう依頼してください。あなたはきっとその結果に驚くことでしょう。私たちはメルキゼデクとクツミです。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録並びにグッドボタンを押していただけましたらとても励みになります。どうもありがとうございました。